はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。ジョジョの奇妙な冒険アイズオブヘブンでは、ストーリーモード続きをやっていきましょう。第1部のファントムブラッドに突入して、吸血鬼ディオとディエゴブランドを倒したところですね。でもこのディオ2人ってなんかその操られてる感じではないですよね。まあディオだし、そもそも人間ごときにこのディオが膝をつかされるとは、よくも、いい気になるなよ。貴様ら全員、いつか必ず切り刻んでゾンビどもの餌にしてやる。あれ、でも消えることはできるんだ。おい、てめえらもあのお方とやらのために動いているのか。ふざけた寝言。やつとは一時手を組んでいるだけよ。まあ同じディオだしね。いずれはディオもろとも始末してやる。無論お前もな。最後に総取りするのはこのディエゴだ。でもあのお方、ディオに協力すると消える能力を手に入れられるんですね。ジョナサン・ジョースター大丈夫か。ジョースターさん大丈夫かよ。ジョースターさんに言われた通り、聖なる遺体に従って仲間を集めて消やしたぜ。ジョースターに言われたんだ。スピードワゴン、そういやあんた自身の話を聞いてなかったな。どうやって聖なる遺体に導かれたの。それは興味あるな、かなり。俺はジョースターさんたちと一緒にウィンドナイツって呼ばれる小さなロッドへ行くはずだった。そこへ行く前の出来事か。吸血鬼とかしたディオがそこに潜んでるって情報を得たからな。だがその直前に異変がこの時代に発生しやがった。火事で焼け落ちたはずのジョースター邸が復活し、中はゾンビどもであふれかえった。こいつは最初はジョースターさんのところに現れたんだけどよ、ジョースターさんはゾンビを食い止めるためにここに残った。俺も一緒に残って戦いたかったがよ、無理やり聖なる遺体を渡されちまって時代を巡る旅に出る羽目になったのさ。ありがとうスピードワゴン、もう大丈夫。波紋は生命エネルギー、呼吸さえ整えば体力はある程度回復できる。ジョースターさん、すまねえ、仲間を連れてくるのに時間がかかっちまった。いや、さっきは危ないところだった。助かったよ。助けてくれてありがとう。僕はジョナサン・ジョースター。君は。まあ名乗って空城城太郎、わかるかね。だから声だけじゃわからんて。空城城太郎。あれ、これはマライア。抜群の足だ。遺体の案内人スピードワゴン、ここで始末してあげるわ。誰だてめえ。あら、ごめんなさい。あ、そうか、城太郎は会ってないのか。私はエジプト救援神の一人、バステト女神のマライア。マライアは足を見ればわかるからな。エジプト救援神だと。ンドゥールの仲間か。だが一人で来るとはいい度胸してるじゃねえか。一人ですって。ジョジョ、波紋を悪用するとは許せん。ツペリさん、
歩き方がいいね。セペリスさん。誰だ。ジョースターさんの師匠だ。波紋の達人だぜ。あれ、まだウィンドナイツ行ってないってことは死んでないか。普通にあのお方に歯向かうとは救いがたき愚か者。波紋を教えたわしの目が節穴だったわ。なんてことだ。セペリさん、異変に巻き込まれてしまってる。まあ話が早くて助かる。ジョースターさん、その体じゃ無理だ。いや、僕が戦う。セペリさんに目を覚ましてもらわなくては。波紋使いならこっちにもいるぞ。ジョゼフ・ジョースターが。しかもマライアがいるから。やれやれだぜ。ジョセフ出してもいいんじゃないか。まあ、そのまんま行きますけどね。ジョナサンとジョースターじゃなくてジョータロー。自分が動かすのはジョナサン・ジョースターか。波紋系のキャラだからな。波紋系のキャラはちょっと動かしたことないな。スタイル波紋使い。マライアとゼペリって、これまたどういう風に組み合わせ決まってるんだ。セペリさん、全力でいきます。サンライトイエローオーバードライブ。捕まえるまでが勝負だ。弟子の始末を正すは死の務めよ。来い。磁力はどんどん強くなる。ジョータロー、お前をぐちゃぐちゃに押しつぶすまでな。オープンだけ。さて、おおおおお、食らってしまった。いきなり点。何にも解放されてない。しまった。波紋の呼吸がある。波紋の呼吸しよう。ちょっと止めが必要だな。長くね。まだやらないってんだ。とりあえず普通の攻撃でなんとかするしかない。やばいな。力を貸してくれ。あ、これあるのか。バツがあるな。これを下に行くか。やばい、ジムパンチラスの音。おお、大幅だけ食らった。長い。ジョータローが何とかしてくれたな。あれ、波紋の呼吸だとどうなるの。あ、やばいやばいやばい。やばくねえか。あれ食らったらまずかったな。デュアルコンボ使ってきた。デュアルコンボじゃなくてなんだっけ。いや、やっぱ反撃さえが一番やりやすいな。危ない危ない。ジューズにパンチ使った。デュアルヒートアタックか。セペリそろそろ倒せんじゃないか。攻撃的なのかな。どうやればいいんだ。走り方いいね。いけねえし。よーし、とりあえずセペリは始末。やられてんのよ。磁力食らってんのか。状態いって。波紋。いけないものというのは。あれ。波紋の呼吸ができない。少し食らった。おお。くっ、え。やばい、磁力を食らってる。あー、外れた。なんてこった。ひどい。動けない。大丈夫だ。何やられてんのよ。これね、ヒットポイント回復されるんだよね。触れてはいけない。全然動けないんだけど。おお、なんだ。二人で行くぞ。ジョータローが時を止めたのか。打
時を止めてこれを使ったのか。頭いい。はい、出て出て。はい、出て出て。おや。デュアルコーン。援護を頼む。行くぜ。行く行く行く。頼むぞ。全然ダメだな。相変わらずしょぼい戦いで決めたな。どうした？てめえら、もうおしまいか？ゼペリさん、あなたを信頼しています。だから全力で戦いました。波紋使いちょっと難しい。B か。まあそりゃそうだろうね。10レベル。基本みんなでも11レベルだな。カメユーのスタンプも1枚も手に入れてないしな。これほどまでの使い手に成長しておったとは見事だが、次にまみえた時こそ決着をつけてくれよ。逃げられるかこのパターンは。なめた真似をしよって、覚えてやがる、このピチグソども。顔は変わらないね。あのセリフを吐いても。待ってください、ゼペリさん。逃げられたか、ゼペリさん。必ず僕が元に戻してみせます。弱ってばっかりだな。ジョセフ・ジョースターじゃなくてジョナサン・ジョースター。こいつを受け取ってくれ。今までなんとか守ってきたがよ、こいつは本来あんたのものだぜ。飛んでった。そういうものなのかこれは。しかも背中かよ。スピードワゴン。ジョースターさん、大丈夫ですかい？すまない、少し疲れたみたいだ。無理もねえ、今までずっと一人で戦ってたんだ。ジョー太郎、カメを出してくれ。中に入って休まなきゃな。扱いが全然違うな。タメ口だし、ジョー太郎には。てかジョナサン、カメのこと何にも疑問に思わなかったのか。遺体はもう集まったのか、ジョー太郎。おいおいおい、ジジイ、どうした？マライアが出てきたんだぞ。ソファーに座っとったらスピードワゴンに追い出されたんじゃ。ジョースターさんを休ませるとか言われての。わしもジョースターなのに。やれやれ。第4章ファントムブラッド完。早かったな。まあ早いけども、霧はだいぶいいんで。昼間のステージを選択できるようになりました。はんはんはん、 OKOK、OK OK。というわけで今回ちょっと早いですけれども、まあこのまま続けてまた長くなってしまってもあれなので、まあ今回はこれで終了します。